西山幸太郎です。梅原一郎です。さて、今夜はこのコーナーから、復刻梅原ニュース。やっぱ喉つらそうだな。感じますか？感じますね、ちょっと。そんなはず。高音の伸びがいつもと違いますよ。全然ないですよ。本当ですか？さて、はい、今夜は一個で大丈夫ですので、はい、梅ちゃん、はい、お願いします。うんこくさい通り。いやもう何でもかんでも BG 流しちゃダメですよこれ、うん、じゃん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 ってうんこくさい通り、うんこくさい通り、この間さ浅草の方にね、はい、仕事で行ったんですよ。何でしょう？16時台の現場に行ってさ、あそこなんか浅草の駅前の大通り、国際通りっていうらしいね、あそこ、うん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 、そこをこう歩いてて現場に向かってたら、なんかあっ、おなら出るなーなんてね、こうあおならがなんか出そうだなーなんて思いながら、はいはい、国際通り歩いてて、でまあするかと思ってね、こうちょっとクッてね踏ん張ったらね、はい、出ましたね、何の抵抗もなくね、おならと一緒になんかシュシュシュみたいな感じ、マジで、そう、あえこれ出たわと思って、もうそっからね、すぐコンビニ寄ってパン使って、うん、そう、近くに公園があるってね、マップで調べて、あ、よかったと思って、ちょっと、ね、コンビニで買えるのもさ、ちょっと、その場でパン使ってさ、すぐ、ね、コンビニのトイレ入ったら、あいつうんこ漏らしたなって。いやいや、今さら、まあ今さらってもあれだけど、ねえ、まあ、そんな見てないと思うけどさ、うん、でもなんか、ちょうどね、公園がありまして、よかったね、うん、時間帯的に幼稚園のね、お子さん連れたお母さんとかがいっぱいいる中、僕は公衆トイレに駆け込み、そうだよね、うん、草むらとかじゃないよね、茂みいやいや梅原さんが茂みで捕まるわこそこそ園児たちのチラチラ見ながら下だけ隠してってるかと思いましたが、ちゃんとあそういう個室があるところがあったんですね。パンツを変えまして、あ、ことなきを得たんですけど、いやいや、ことなきは得てないじゃない。いやいやいや、でもね、全然そのパンツで食い止めてたね。そう。だからさ、その時はさ、別にどの道歩いてたのか調べてなかったから、うんうん、でもなんか、あ、もうこれはもう俺がうんこを漏らした聖地だと思って、うん、代々木近くの、はい、踏切もうんこ聖地でしたけど、はい、まあそこもうんこ聖地にしようと思って調べたら、うん、あ、国際通りっていうんだと思って、あ、うん国際通りだなと思って。そう。だから、そこにつながるんだ。そう、お気に入りというか、そのマップでお気に入り、星つけといて。そんなんできんの？いいよ、しなくて、わざわざ。なんで見返したときに、別にお気に入りだなーってなんないでしょう。微笑ましくもないわ、何にも。そう、だから、そのうちね、だんだんそうやって、うんこマップを俺埋めてって、いいいい、東京都内をうんこだらけ。ドラクエウォークみたいなことしなくていいから、そういうのを。やめときな、うんこウォークですよ。まだ2カ所だから。うんこウォークですよ、じゃないよ。何はっきり言ってんの。いやいや、まだこれから増えていくかもしれない。いいよ、増やさなくて。聖地、聖地。聖地巡礼してんじゃん。いや、いいです。もう国際通りでもみんな通ったらさ、あ、ここで梅原さんが、うん、そうそう、ふっとこう。果てた場所が。あるわけですよね。公園だよね、探せると思うよ。国際通り近くの、確かね、国際通りからちょっと西の方にね、脇道。大丈夫ですよ、そんな言わなくても。この、なんて読むんだろう、これ、金龍公園、金に龍。へぇ、なんかこんなかっこいい。金龍かな。ちゃんとこの、マップでもトイレって書いてあるでしょ。ほんとだ。ここ、俺の聖地。いいよ。ここにもちゃんと、あれか、保存しとくか。しなくて大丈夫ですよ。保存します。見返フェイバリッツ、フェイバリッツにしよう。そんなあるの？そんな機能があることすら知らなかったですが。俺、うんこ記念日ですよ。記念日じゃねえ、記念日ね。いやー。何でも、埋めていこうかな。でもなんかそんなよく落ち着いてられますね。やべえみたいだったんじゃないの？なんか。いやいや、もう歴史の猛者ですからね。もうすぐ、あ、もうだからこのね、ここのすぐ近くのこのセブンイレブンよ、このパンツ買ったの。で、パンツを買い求められて。そうそうそう。で、ここのトイレでね。うん。もうなんか迷いとか、なんかこう、うん、なんか、表情が曇ってしまうとか、そういうことも。もうなく。なく、うん、もう流れるようにコンビニ。流れるように、そうそう、そのままの流れで。そっか。流れるように、うんこを漏らし、流れるように。そうそうそう、コンビニに。コンビニに行き流れるように、トイレ変えて、パンツ履き替え、履き替えて、うん、そのまま、次の現場へって。いやーね、うんこマップ埋めてこう。ねえ。そっか。本当にね。